はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワプロサクセススペシャル、今回は暁大附属高校でやっていきたいと思います。じゃあちょっと早速デッキの方を見ていきましょう。まあ、一応自分なりに考えたデッキはこんな感じです。一応ポイントとしては、暁キャラですね。暁キャラは3人入れてます。暁デビューガチャで余剰が自分渡りましたので、まあ、余剰を入れて、あと十欠の1人つくもですね。でガイアキャラは1人入れましょうという、感じの攻略になっているので、まあ、つくもを入れてますと。で、スミカちゃんはお借りしてます。で、スミカちゃんの、金徳がめった打ちですね。でめった打ちの骸骨は、固め打ちなので、サイガを入れてます。パワー非降格、固め打ちと。で、筋力は東条で稼いで、で東条の金徳は1回目で切ります。であと田中山くんは、金徳魔術師で不確定ではあるんですけれども、まあ、守備をね A くらいまで上げると、まあ、かなり成功率は高いので、まあどこでねイベントが起こるかっていうのはあれなんですけれども、まあ、イベントが第1回目が起こったら守備はなるべく上げていきましょう。で余剰の精神的支柱ですね。余剰の金徳は精神的支柱なんですけれども、これもねなんか守備依存みたいなので、まあ、結局田中山くんで守備を上げるので、まあ、余剰の、精神的支柱も取れればなと思ってます。といったところですかね。じゃあこれで進めていきましょう。あ、そうそうそう、総力キャラがいないんで、アピールは総力にしてます。でコツが来てますね。田中山くんか。一番最初からコツが来るのは初めてだけど、最初からコツが来るとまだあれできないよね。バント追求コマンド2ターン目からできんのかな。使えるようになったって言ってるけどできるーちなみにね、暁大附属はね、多分3回くらい回してみたのかな。で結構難しいですね10欠はね、まだね、全員倒せてないです。で、その10欠を倒す順番っていうのもね、まあ、調べては、やったんですけど、今回はね、ここが結構いいですね、余剰がいるところ。で、余剰を入れてるんで、余剰のカウントがもういきなり下がってる、6。で、余剰を一番最初に倒すのは必須なんで、余剰がね自分当たったのはなんか結構いいかなと思ってます。思ったより、使えるっていう感じですね。ここでいいかな。まあ、まずはね余剰をぶっ倒していくっていう、それを目標に粘り打ちそういや余剰って何持ってんだっけ。東条とかもね、なんか十欠に入れそうな気がするけどねダメなのかな。で、今コツが来てるのがポイントが全然少ないんですけど、粘り打ち、バント、バントは取っておこうか。で追求コマンドってこれ取ったやつも来ますよねなんかあ取ったけど来たみたいな。あ、スミカちゃんね上げときたいんですよね。スミカちゃんばっかりね追ってるわけにはいかないんですよ。カウントを下げていかないといけないんで、そこがまたね難しいところなんですよね。なのでお守りは持ってきてます。 7% かどうしようかな。ヤシマもいるけどな、やろう。ちょっと上げられるときにスミカちゃんは上げていきたい。ここはもう余剰を下げていきましょう。で余剰を下げると六本木が上がるんですけれども、まあ、まずはね余剰をぶっ倒すっていうのが最初のミッションになるんで、別にミッションじゃないんですけど、これはさすがに無理だな。どうしようかな。監督もいるし、五十嵐七井、そうこれ下げるかね休むかね結構悩むんすよね。3人いればやったかな。でわりかしね体力が回復できるキャラクターも入れてます。東条も回復イベントあるし、まあ、最初のね田中山くんも回復できるしっていう、でつくもも回復できるっていう。田中山くんここいっぱいいるね。ここら辺もね悩むんすよね。
スミカちゃんどうすっかな。才賀監督、うーん、コツだから結局10決を追ってばっかりだとコツイベントとかタッグが組めないかといってね、順番を間違えると結構きつくなるんで、ほんと暁大付属は何回もやってどういう回し方でいくかっていうところっすよね。あー、これはどうしようかな。つくもただ評価を上げときたいからな。まあ本当はこれで体力も回復できるんですけど、しょうがない。五十嵐か。どうするかね。ここいっぱいいるね。タッグを組むと多分プラスでマイナス1? プラスでマイナス1ってなんだよっていう感じですけど、ただ余剰も下げておきたい、スミカちゃんも追っておきたいけど、ここもいっぱいいる、タッグも組みたいみたいな。あー、タッグを組もう。今回はまあ全員打倒するっていうよりはこう見ながらやっていくっていう方向でやってみましょうか。まあ、どっちもつかずっていうのは一番ダメなんだろうけど、評価が下がったんだけど、あ、これね、焼肉いいんすよね。めちゃくちゃ回復するっていう。3本松が来たな。これもね、誰が来るかっていうのは多分ランダムですよね。よし、スミカちゃんの評価が上がったのはでかい。でつくもくんが来てくれて体力はマックスだな。 OKOK、 また練習をしていこう。まあここかね。スミカちゃんの評価が今どうなってるかだよな。あ、これ、お、勝った勝った勝った。珍しい、大体負けんだよね。もう勝負挑むんじゃねえよっていう。でこれは一応受けておきますか。経験値が40入るんで結構でかいっすよね。でつくもくん来てるね。ここでぶっ倒せるけど、メンタルでぶっ倒せるのはでかいけど、つくもくんで次追求コマンドをやりましょう。でそうすると同じポジションのマイナスポイントが増えるんで、追求をしますと、これレーザービーム取ってもレーザービーム来る可能性あるからね。だったらこのまま追求してポイントとコツをつかみましょう。あ、これはね、回復なんですよね。回復、これは結構いいな、いいタイミングできたな。でどうしようかな。彼女じゃない状態で余女を誘うと多分広角打法のコツをもらえるんですけど、スミカちゃんの評価が上がらないっていう。これはね、悩むね。スミカちゃん連れてって評価を上げようか。で一番下だと確か盗塁のコツなんですよね。盗塁はちょっと敏捷ポイント的に取れないかなっていう。で盗塁アシストだったらコツをつかめばね、結構軽いんですよね。まあ、盗塁アシスト自体がすげえ特殊能力かって言われたら、まあ、そんな感じなんで。メンタルいるね。で余剰をぶっ倒せて勝つつくもか。ここは取っておきましょう。ハイボールヒッターとレーザービームが取れないな。ハイボールヒッターが25、15、25、10、15、25、25、25だったらハイボールを潰しておいた方がいいね。でね、つくもはね、後に倒さないといけないんで、わりかしね、厄介なんですよね。よし、流し打ちが来たな。でめちゃくちゃこれ評価上がりますよね。で怒りのカウントが上がって3本待つで六本木が下がると。あ、田中山くん1回目が来たな。早いな。田中山くんはね、金徳2回で終わりますからね。ちょっと守備力がどうかな。上げられるだけ上げていきましょうか。
ちょっと待って、一回 D で止めとくか。じゃあでよ、でよ、どうするかっていうところなんすよ。これもまたな、微妙な感じだな。追求？だって追求ってコツでしょ。もうちょっとつくものコツはいらんからな。ネオ、あとはスミカちゃんの評価がどうなってるか。3はいってるか。田中山くん、これはもう打撃でいいかね。で2番目に誰を倒すかなんですよね。二宮を倒しに行くか六本木を倒しに行くかなんですけど、俺はちょっとね六本木を倒しに行きたいっすね。あの地獄マラソンで六本木を倒していると体力が回復するんで。でこれはどうしようかね。下げられる人が下げられるんだけど、ちょっと忘れちゃったな。怒りでも下げておくか。上昇無敗。あ、告白が来たね。で告白は選択肢があるんで、下にして、で次が上と。ほんとこの主人公モテるよな。でこれで、まあ、余剰以外全員下がるんですよ。で余剰はもうぶっ倒してあるんで全く問題ないっすね。なかなかいいところにいるね。六本木も下げられるな。よし、メンタルでいこう。これは全開してるけど、だから練習のね内容によってはもうどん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 打倒キャラがね下がってくやつがいるんですよね。でこれはもう彼女になってるんで評価は別に上げなくていいでしょう。むしろ多いにすると評価は上がんないんですけど、経験点がちょいもらえるんで。で真ん中はなんか成功と失敗があるんで、俺基本的に成功と失敗があるのは選ばないですね。余剰のコツか。てか何があったっけ本当に。チームメイトで粘り打ちはもらったよね。あ、こいつ盗塁なんて持ってんだ、知らなかった。バントか。バントは潰しておこう。田中山くんももう取ったし。じゃあ粘り潰してバント潰して、あ、じゃあそうすると盗塁のコツを取るっていうのもありだったね。コツ4までいけば割かし取りやすいからね。でここは、六本木の打倒カウントを下げるっていうのが目的ですね。まあ一ノ瀬もね割かし早めに下げておきたいんですけど、ただ二宮をね先にやらないといけないんで、混ぜるな危険でよかったな。守備力上げてない、そういえば。で積極守備と。あ、つくも、もう終わるな、早い。よし、高速レーザーで、また上げられるだけ上げていきましょう。微妙にこう届かないっていうね。さてさてさて、ここはもうデートでいいでしょう。一応メンタルを見て誰もいないからデートをしましょう。でスミカちゃんは回復系のキャラですね。まあせっちゃんに似たような感じになってます。とにかく体力がめっちゃ回復するっていう。カフェで2時間待ちって相当だよね。どんだけ混んでんのっていう。で東条の月に向かって撃て。これは金徳なんですけれども、ちょっと重いんで切ります。調子安定。これってどうなの。おお、いいね。おお、すみかちゃん強化が上がった。いつもあれ失敗してんだよね。つくもが終わるな。これどうすりゃいいんだろう。マジで六本木がねなかなか下がんないのと、二宮をね早めに下げておきたいのもあるんですけど、東条のこれはね66と14でしょ。経験点さすがだよなっていうのがあるけど悩むね。めちゃ悩むね。
めっちゃ悩むけどいいか。もうちょっとつくも鬱陶しいから倒しちゃう。誰が上がるっけ、つくも倒すと。つくもはね確か誰もね下がんないんですよ倒すと。打倒完了で、カウントが2上がって、カウントが2上がると、で、これは寝よう寝ようっていうか、まあイベントの寝てたいだけどね。で、これは五十嵐かな。よし、カウントを下げていこう。で、メンタル養生しかいないね。二宮を下げていくか。六本木も下げたいけどな。もう12月か。ちょっと地獄マラソンまで気がないな。カウント的にどうなんだろう。田中山くん、こっちのイベントがよく起こるね。臨床ポイントが稼げたからちょっと守備力を上げるか。いやー、つくもいいね。ただね、つくもは高速レーザーなんで守備位置をね外野にしないといけないっていうのがなかなか厳しいところではあるんだけど、いっぱいいるね、いっぱいいるけどどうしよう。ここに人がいっぱいいるけどタックがないっていうねこういうのってさ、どうなの、どうすればいいの。本当に六本木下げたいんだけど、道場下げよう。スミカちゃんもいるし、もうマジでわからん。今の選択肢はね本当にわかんない。あ、そうかそうかそうか。で、次がクリスマスか。ただね、クリスマスではねそんなに体力は回復しなかったと思います。で、これが余剰の金徳なんですけど、これは上ですね。精神がねやたら溜まってくんですよね。ね、これもやりたいね、やりたいけど、ちょっと他のを見てみると、これはいいかな。じゃあ経験点がすごいもんだってだからね、うまいことね練習位置がハマってくれればかなり進めやすいんですけど、なかなかうまくいかないですよね。で、これ30くらいだっけ。そうだよね、30くらいしか上がんないんだよね。あ、そうそうそう。で、ムード丸がもらえるので、精神的支柱の骸骨にもなると。で、サイガ、そういやさ、パワヒとか全然来てないよね。ここに六本木がいるか。どうするどうするどうする。サイガのコツは欲しいよ。でも今どういう状況、パワヒないでしょ、広角もないでしょ。流し打ちは取っとこう。で、守備力はもう A にしちゃいましょう。よし、コツ欲しい。これはちょっとコツ欲しい。足に爆弾を抱えてしまった。で、固め打ちと。隠れた才能、よし、魔術師 OK。 A まで行ってね、なんか失敗することって多分ほとんどないと思うんですよね、体感的に。でね、 B だとね割かし厳しいんですよね。 B と A の差はね結構ある感じがします。まあ、自分の体感なんでよくわかんないんですけど。で、中吉か。追求コマンドか。どうしようかな。ここ六本木いるね。 17% かどうしよう悩む。これも悩むな。17はね危ないんだよね本当に。追求で安全に行くか、六本木のカウントを下げつつ狙うか。17、おい、よし
これさ別に勝負するところじゃないと思うんだけどね。よし、骨格打法ありがとうございます。あ、そうだ忘れてた、試験があるんだ。ミートとかあげとけばよかったな。一ノ瀬くん、まあ、10点を超えるまでは普通にミート打ちですかね。あんまりミート打ちしないんでやばい、3本だよ3本、あと2本、あと1本。え、今のダメなの？よしよしよし、いやー危なかったなギリギリ、こんなに打てないものとは。これで打倒カウントも下げられるんで、で一応回復はするんですけど、練習ができるところまでは回復しないかな。20くらいだからね。メンタル一ノ瀬が倒せるな。そうするとな、二宮がねめちゃくちゃ上がるんすよね。これはデートするか。デートにしようかね。体力も減ってるし。このね打倒する順番の調整がねほんと難しいんですよね。まああんまり読んでないけど、これ工場に行ったので、最後の金徳イベントですね。あ、そうそうそう、ここに騎馬の名前が出てくるんですけど、騎馬はね、あー、もう翌週が甲子園じゃねえや、あれか、地獄マラソンか。これで体力を減らしてまで地獄マラソンに挑む価値があるかどうかっていうところだよな。30くらい回復したっけ。二宮もいるしね、タックだしね。これやっちゃおっか、ちょっとやっちゃおう。あ、3本までも倒しちゃった。まあいいか、別にもうしょうがない。で15ポイント上がって、おお、1が上がって、7位が4上がってしまった。本当はね7位と3本松は同時に倒すっていうのもあるんですけど、これいけるか、この体力で。仮病で休む、これ仮病で休むかいや、せっかく六本木、いやー監督の評価が下がるんだっけ。いや、やろう。下り、これはもう思いっきり飛ばしていいや。これで回復はいくつ？ 30。 下りなんで思いっきり飛ばそう。で上りか、少し飛ばそう。すごい上りか、これはもう抑え気味に走るしかない。体力がなくなるからね。さあこれで何位だ、とりあえずもう10位に入れればいいよ。5位、 OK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 、 いいね。体力がねマックスだったらね最後スパートかけられたんですけど、まあ別にいいでしょう。で東条がいるね。で降格は取ったんだっけ。降格はもう3で掴んじゃっていいでしょう。で二宮を下げていきましょう。二宮をね下げるのがねなかなか難しいんですよね。精神練習だって
むちゃくちゃ下がった、やったで、これは分析したいね。分析してほしいもなんか失敗があるみたいなんで、そういうのは基本俺は選ばないですね。で、2月の1周怒りが倒せるね。二宮も倒せて、五十嵐も倒せるか。あれ、これ倒すとさ倍になるとか、ヤシマとか倍になると16とか終わるぞえ、大丈夫、いいや、やっちゃおう。何人倒すと倍になるんだっけ。打撃がめっちゃ強化されてんなで、一ノ瀬下がって、あ、それで終わりか。危ない危ない、そろそろ調整期間に入んないとまずいね。で、ここで体力が減ってくれたのはなかなかいいね、バレンタイン前だから。で、メンタリストか、メンタリストだけどヤシマがね全然減ってない、ナナイ君も全然減ってない。この2人を中心的に下げていかないといけないか。どうする、まずは下げるか。ここでだって一ノ瀬倒してもね、下げよう。これはで、ラブパワー10血データ、おー、ヤシマいいね。さあバンジージャンプだ、飛べ、恐れるな、行くぜ。ポロみたいな感じだとね失敗なんですよね。ああ、失敗したムード丸、悲しすぎる。ムード丸とかほんと悲しいよな。ここは怒りが1下がって長井が2下げられんのか。これもう本当はやりたいよね、一ノ瀬。でもさ倍になるとさ長井14でしょ無理だな、それは無理だな。下げるか、メンタルのコツを狙うか。これは本当に悩むわ。一ノ瀬を倒すのはちょっともうあれだしな。それかもう打倒は諦めるか、打倒は諦めて経験点を狙いに行くか。そうしよっか経験点に目がくらむっていうね、もうそうしよう。もう今回は打倒は諦めて経験点を取りに行きましょう。スミカちゃんのデートもあんまり進んでないから、うわ、レーザービーム、そういえば。2倍になった76とかだから、本当はここでもっとみんな下げとかなきゃいけないんですよ。下げとかなきゃいけないんだけど、俺は打倒に目が、打倒じゃねえ、経験点に目がくらんだっていう。しょうがないでしょ、だってそれをやって結局経験点が伸びないっていうのは本末転倒だからね。やべに頼もう、めちゃくちゃ打倒ポイント上がってっからね。失敗しやがったなあ、大丈夫か、外野手の理解が深まった、いいね。これどこまで深まんのもう一回さやるとさ、さらに深まるのかな。東条、東条はいいかな、ちょっともう一回やってみようか追求してみようか、とにかく俺は追求する。追求して一気に稼ぐしかないよ。多分ね、これもう全部取ってあるよね。レーザービーム5だしね。で、追求すると多分ね、取ってるやつがね来ますね。あ、来なかったそういうもんなの。
で、もういいよ、練習していくよ、どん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 。マイナス4されるんだ。でもいや、これは練習していこう。守備職人は取りましょう。軽いんでね。魔術師もいけるっしょ、高速レーザーもいけるっしょ、ムードも取れるっしょ。あとはパワーヒッターもいけるっしょ。で精神がやっぱりすっげえな。ちょっと精神を使い切りましょう。もうこれ B まで上げちゃっていいよね。でミートはやっぱり、あ、ダメだ、 B まで上げるとミートが今度上げられねえわ。とりあえず C で止めとこう。ミートとりあえず D で、パワーも上げつつ、技術が足らん。ここは田中山くんに託すと。才賀の金徳は直取りっすね。これはもうしょうがないっすね。で怒りが倒せるけどな、もう誰も触らないしな。東条筋力欲しいね。デートもねしないといけないからね、スカウト評価も上げつつ、次はデートするか。もう打倒はちょっと気にしないでいきます。あれ、マッサージが発生したってことはまた練習できるぞ。いいねいいねいいね、もう気にせず行こう。どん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 タックを組もう。こっちはちなみに厚くもか、打倒を下げつつ、筋力は多分ね東条でわりかし稼いだからいいと思うんだよね。下げられるときに下げておきますか。ブレブレだな。もう下げないとかさ言いつつさ、こういうね多分ねブレてる人間がね一番まずいんですよね。でここは追求するとさマイナス4とかになるの。いやもうでも追求するともったいないからね、ターンが。いやむずいわ本当に、立ち回りがわからん。で、スミカちゃんこれあと2回か。4月の段階であと2回だったらまあいいか。ここ誰もいない。ここは碇がいて田中山くんがいる。技術を稼げるね。体力を減らさず敏捷と技術を稼いで碇の、ポイントを下げるか。まあ、まだデートも詰まってるわけじゃないんで、田中山くんからポイントをもらいましょう。で碇が、そうか、一応下がるっちゃ下がるのか。これでてかもう下がるもんがないのか。これはもう練習をしてもよかったね。まあ、ここまでは読めないからねさすがに。で7位、5も下がんの。下げるか。じゃあすごいね5って。どうだ俺のミート力、そこそこか。あれ、沈黙の裏側ようやく来たか。まあ、別にいいんだけど。コツ誰かいる？四条か。7位ヤシマ、誰が上がるんだっけ、なんかもう忘れたな。7位ぶっ倒しとく。ヤシマも下げつつで、イカリはいつでも倒せるからぶっ倒そう。フィニッシュ。
なんか意外にいけるかもね。マジでどっちだっていう、まあ、30手に入るでしょ。あ、上がるんだこいつ。ここでラブパが来てもな、ちょっと体力がないからな。あ、ヤシマ下げられるね。どうするこれ、下げる。本当に何なんだこいつは。わあ、しまった、しまったっていうか、これどう、わからん。うわ、サボり癖ついたのかよ。何番って言って、大体9番なんだよね。ま、打っていきましょう。で、まあ、ミートは C にしておくか。で、パワーは C に行けるかな。いったね。肩が全然しょぼいな。いやー、サボり癖ここでついたのは痛いな。ラブパ中だからね、ラブパで直すってわけにもいかないからな。練習の内容次第ではもう医者に通っちゃうか。あー、これ狙うべきだったな。あ、そうか、寸影あれがいないっすね。誰だっけ、サイガが。サイガがいようがいまいがどっちだっていいんだけど、野手だから。もうちょいしたか。結局ホームラン1本か。まあいいでしょう、別に。でよ、この先どうするかよ。ちょっと見てみよう。ヤシマ怒り、タックが発生しているわけではないんで、ただラブパ中なんでっていうのがあるよな。直そう、これは直そう。1回で直ってくれ。よし、これね、直んない時あるんですよね。本当に。試験受けよう。ちょっと一旦無駄にしちゃったんで。あ、でもさっき練習して、まあ、サボらなければの話だけど、怒りのポイントが上がってここで、あ、しまった。怒りをぶっ倒してポイントを下げるっていうのも全然ありだな。もう今更だけど。で、あとホームラン1本打てばいいんでしょ。怒りからホームラン打つことなんて楽勝だ。ここまでね、能力上げればね。うわ、ライジングキャノンか。あ、アンダーになった。なんで。これはよし、ボール。これもね、スコアね、稼ぎ出すとね、すんげー入るんすよね。いいね、いいね。これはダメか。40点いきたいな。しまった。うん、40ポイント。これいいよな。ラブパが切れた。なんかあんまりラブパの効力が。あれ、これなんだっけ。なんかやる気が上がった。やった。これもう妥当だな。妥当。打倒できるときに打倒しておこう。特にタックも発生してないし。追求コマンドが今回効いたのか。マイナス4ってすごいね。打倒完了。ついに1人になった。あれ、なんだかんだでさ、いい感じだな。で、これどうすんの。打倒するべき、それともタックするべき。1しか下がんないからね。3回練習しないといけないのか。ちょっと打倒狙おう。お前本当何なんだって感じだよな。打倒はしませんみたいな宣言しといてさ、やっぱり打倒しようみたいな。で、これも
練習次第だけど、イカリくんがそもそもいないんで、ここはデートだな。で、6月中にイカリと2回練習すればいいんでしょ。楽勝だよそんなの。で、イカリってさ、なんだっけ、金徳忘れちゃったな。で、あ、いるねいるね。これで終わるね。サイガーよくやった、お前は。よし、おお、初全員打倒だ。最初の方全然ダメかなと思ったけど、いや90ってすごいね。これよくねえか、別に怒りなんてどうだって。やった、体力上がった。全員打倒完了。切り込み隊長。そうか、チャンスメーカーないからな。もうここら辺のイベントとかどうでもいいからな。おお、すげえ、経験点割りかし入ったな。でこういう時にさ、もうタックが来てくれないっていうのがね。どうする、これでいいか。結構入るね。筋力微妙に足らないな。ここら辺でこういうバッドイベントが来るか。でコツ、もうこれはコツを狙いに行こう。筋力が欲しいかね。そうすると、で22%か、まあ 22% は危ないからね。おとなしくデートをしておきましょう。いや、そうするとな、精神的支柱を取れなかったのがちょっと痛いな。やはり全部が全部がうまくいくっていうことはないんだな。サクセスはよっぽど運が良くないと。撃て、よーし、ナイスだ。これも結構ね、成功率高いんですよね、体感的にですけど。精神がまた、精神がだからね、かなり余るんだよな。まずちょっと肩上げよう。まあ、C くらいまでに分けていきますか。で、ちょっとチャンスは近取りしよう。あと取ってないです。めった打ちはこれめちゃ軽いよね、本当に。一級入魂もね、取ろう。あとは切り込み隊長か。切り込み隊長、わりかし重いね。2で取れるんだ。ここら辺のものは取ったか。盗塁アシストもね、めちゃ軽いんですよね。取ろう。敏捷を割りかし使うのか。まあいいや、取ろう。まあこれで、あ、弾道が1のまんまだけど、まあいいや。さてさてさて、これをどうする。災害だな。そうするとスカウトもいるし、打順がね、ただね、あんまり良くないんですよね。何番だ、何番って言った。6番。みんな強いからね、そもそも。で、暁台自体はもうチーム力があるんで、わりかし負けない感じはするけど、負けるときは負けるからね。それがパワープロだから。お待たせいたしました。6番。これ抜けるんだ。クイック持ちか。あと1本、あと1本。だいたいね、
3回くらいしかね回ってこない時あるからね普通に。わあ打てなかった。もう一回もう一回もう一回回ってきたか回ってきた。よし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 、ピッチャー勝ってるけど OK。 で次がねアバタくんなんすよね。アバタくんもマジ嫌なんだけど、ここら辺で一回精神のタッグを挟んでくれるといいんだけど、いい感じだね。これはちょっと休んでおこう。でさらにさらにか、これはサイガニ行くか。そうだよな、精神ばっか稼いでもしょうがないからね。もう一回精神が来てくれると嬉しい。アバタボールとかマジ打てないからな。いかにストレートを打ち崩すか。走力ちょっとシーンまで上げとくか。で弾道は2にしておこう。あとはなんだっけ切り込み隊長か、切り込み隊長取ろう。せっかくだから帳尻合わせも取っとこう。せっかくだから よし、これでいこう。あとは基礎能力をどこまで上げられるか。そよ風高校1点入れられてるね。よし、こういうねストレートを確実に狙っていく。おっ、アバタボール8号と。よし OK、あとは負けないっていうのもねマストだからね。お、変わってるね。ロパイ先頭バッターは砂川、今日4打打ちました。ツーが入った。赤月大付属優勝決めました。イエーイ、甲子園への切符を勝ち取りました。あー、怒り投げ切ったか。さあここで精神タッグが来てくれるとマジ嬉しい。なんもない。どうしようかね。精神練習をしておくか。じゃあもう監督の評価すら上がんなくなったかなえ、何？え、何？今ちょっと全然読んでなかったんだけど何が起こったの？え、なんで勝負することは意味が分からん。マジか、こんなん起こるんだ。どうだ、怒り。これが俺の実力だ。ちょ、待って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 、バカな、この僕が負けるなんて。はんはんはん、おもあだで返されるっていうかさそうだよ、自分で撒いた種だよ。おお、パワーヒッターとか。え、ってことはさ、もしかして普通にヒットの方が良かったとか。まあ、そこら辺はよくわかんないから、まあ、とりあえず経験点をもらえただけよしとしましょう。でどんな感じ。あ、なんか全部微妙だな。ちょっと取っておくか、まだ経験点は。まあ、CC あればね普通に打っていけるんで。さあこれから9バッターは砂川、投げました。うわー、スプリット危ない危ない危ない。初球ファールから投げた、打ったり当たりだ、ちょっともうちょっと右か。今のスライダーは0対0で迎える4回です。バッターは砂川、第1打席はセンターストレートに倒れています。悩んでしまったな今。投げた、これはいい当たりだ、宇宙間一投、まず1本で、この調子だと、あ、でも赤月大付属もう2回回ってきそうだな。先ほどホームランを放った。 OKOKOK、 いった、赤月大付属まだ投げてるか。今日2打席連続で、こいつが投げてくれる分には全然いいんだけどねストレート主体だから。赤
で次はランダムになるので、いつものメンツからのランダムですね。黒金あたりが来てくれると楽なんだけどな。これは登場、うん、もう一回普通に練習できるかな。自然回復でちょっと厳しいかな。お、黒金、今まで黒金でやってきたからね。これからはちょっと暁台を練習しないといけないから、さてさてさて、どうしますかね。肩とかもね、せっかく高速レーザーがあるから上げたいんだよね。どっちかっていうと守備職人も持ってるし、魔術師か、魔術師も持ってるし、守備寄りの人間にするか。査定的にはね、パワーとか上げた方がいいんですけど。よし、 OK で、まあ、補給もできるようにしよう。積極守備があるからね、呼吸を上げていかないとポロリするんで、ポロリ。あれ今いくつだった、あ、大丈夫か。なんか半端に上げちゃったかなと思ったけど、お待たせしました。赤月大附属先制のチャンスです。ワンアウトランナー2塁という場面です。中は3はな、基本的にやっぱりストレートだからね。これはボール、外れてワンボールワンストライク。第3球を投げた、打った、これよし、いったー、はい、うわ、3点無理やると怒り何やってんだ。ツーアウトランナー1塁という場面で、てか先発怒りなの、そもそも一ノ瀬なの、どっちなの。一ノ瀬がさ、一塁に出てるけど、あ、早かった、しまった、今のは狙い球だったのにな。投げた、ボール、カウンター2ボールワンストライクです。次は4球目、投げました、ちょっと高かった。掴んでこれです。まだまだ序盤だ、大丈夫大丈夫。気持ちを切り替えていこう。はい、オッケー。パピオン待ってね、パピオンはね、ドロップカーブがね、本当嫌なんだよね。今日5打点を挙げています。第2球、危ない球、ボールが先行するね。第3球を投げました。これはどうだ、宇宙間、一投、はい、あれ、また回ってくるか、そしてまだ投げてるか。ハッピー、ツーアウトランナー一塁という場面、打ちました、これはいい、これは赤、経験点もいいね。さて最後の練習いけるかこれ。どうする。マジで技術か、技術結構必要なんだよね。 16% か、なんかすっげー怪我しそう、ここで。おお。そう、最後は波動高校なんで、まあ久々にね、爆速を打とうとすると結構大変なんだよね。パワコンをね、ずっとやってると爆速もね、慣れるんですけど、久々に来るとね、経験点的にもな、やっぱどうすっかね、これ。特能を取るか、基礎能力を上げるか、あとなんか必要なのある？まあ、いっか、ここはちょっと置いておきますか。まあ、騎馬はね、基本的に爆速狙いでいいと思うんすよね。ボール1個分上にして少し早めに振るっていう。ワンアウトランナー1塁という場面で砂川投げました。ウエストしてきたか、1球外してきました、投げました、完全に外れた。やっぱり盗塁があるから警戒してるね。投げました、バックソクストレートを見送ってボール、これあれじゃん、最悪。カウントは3ボールの OK、 いったー、まずは1本。赤月大附属リードで迎える3回です。ノーアウトランナー1で2本打った、これはいい当たり、ちょっとギリギリだな。赤月大附属リードで迎える5回です。今日2打席連続でホームランを放っている砂川、投げた、きた、よし、 OKOKOK、 ま、大西よりはね、全然打ちやすいっすね。もう大西はほんと嫌い。赤月大附属リードで迎える7回です。ツーアウトランナーなしという場面で砂川、これはカーブか、ここまで全打点を叩き出しています。そうか、俺が全打点を稼いでんのか。あ、ちょっと詰まらされたな。そう、このね、詰まらされるのがね、あるからね。
いや、なんだかんだ言っていいサクセスになったな。だから結局ブレブレだったけど臨機応変に対応できたっていうところが多分良かったっすね。うまくまとめてるけどさ、このブレブレ人間がっていうものは言いようだよな。臨機応変に対応することが暁大付属では重要ですと。暁十傑全員打倒。ドラフトも全然大丈夫でしょう。いや、これは暁大付属経験点更新かつなかなかいい外野手が出来上がるんじゃないか。まあ一回ねサボり癖になっちゃったけどね。おお、7410、すっげえな。そもそもの最高経験点だな。これちょっとあの取っとこう、パシャッとパシャッと取っておいて。いやー、いいサクセスになった。ちょっと全部これまずオール B にできるかな。おお、オール B になったね。であと何を上げていくか。精神やっぱ余るな。まずチャンスは取ろう。でだよ。盗塁せっかくあるからね、盗塁を取っておきますか。あとは送球だな。そう、送球を取っとくか。ちょっと待って、盗塁を1個減らして送球に力を注ぐとどうなる。精神がダダ余りになるな。これは逆境あたりをつけるか。よし、あとなんかつけられる。特能は、あ、急打ちはなちょっといらないけどな。補給をちょいちょい上げていくか。いや、いいんじゃん、うまく使ったよ。あとは適当に。おお、 S4 で能力的にもこう外野の守備要員として全然いいでしょう。高速レーザーあるし魔術師あるしみたいな。であとはムード丸っていうのがちょっと残念なところではありますけれども、全然いいキャラですね。まあ、チャンスもあるし、盗塁もいけるし、送球も20丸だし、パワー飛行角持ってるし、流し打ちもあるしと、バントもできる、本塁生還もあると、盗塁もアシストできると、打てなかった時に帳尻合わせもあると、結構好きだな、このキャラ。いや、いいサクセスになったな。というところで、じゃあ、暁大付属、かなりいいサクセスになって、かなり満足っすね、自分的には。というところで、じゃあこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。